減量17日目だいぶねちょっとずつ落ちてきてるのではないでしょうか。今日からまたアフレコが復活でございます。お察しの通り、私のチーム陽キャ大渋滞でございます。そしてランチタイムの時に、ね、なんかみんなお菓子広げてなんか用意してるなと思ったら、今日で最後の友達に向けてサプライズでお菓子とか飲み物広げて、心温かいフィジーの人たちがサプライズパーティーを開催してくれた。それからプレゼントがありますって言ってね、歌をプレゼントしますって。もう私これ大号泣。ちょっとこれみんなにもぜひ聞いていただきたい。もうなんて温かい人たちなんでしょうか。もう大人になるにつれてね、忘れかけてた大事な心をこの皆さんからね教えてもらってる気がして、もう本当にね心がすごく温かくて、私はマジで涙が止まらなかったです。もうそれでも一段とこのフィジーの皆さんのことがもう大大大好きになって、もう本当ハッピーでした。パーティータイム、 We are freedom today you?もうこれでね一生ふざけ合って、もうファームがより楽しくなって、もうみんなと仲良くなってきて、もうほんと最近はもうハッピーが止まりません。そしてジョギングしているとね、3メートル先ぐらいにカンガルーがいるのでね、そのね時の心の中は来るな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 です。